続けて先ほどですね、親は大切なパートナーと書きましたが、先ほど言いました通りです。本人家族の問題に見えたとしてもですね、困った親は困ってる親です。仮に問題があったとしてもということを書きました。で、大切なパートナーだということで、進めていかないといけないというふうに思います。それから不登校の対応かと、この学校は先ほどのデータ、私が着任する前は 5.4% と書いていますが、非常に高い学校でしたが、当時からですね、不登校生徒はですね、多様化してるっていうことが言われました。神経症的なタイプ、朝学校行こうとするんだけど身体症状が出るようなね、それから退学非行傾向、虐待や家庭環境、発達障害に不登校で、そういう中で、最近は発達障害に不登校も多いです。二次的障害と言われるんですけども、で、支援も多様化することが大事だということです。で、学校が改善されるとどうなるかというと、神経症的なタイプっていうのは、継続する場合もありますが、皆さん気がつきませんか？学校が落ち着いたら退学非行の子は学校来始めるんですよ。それからということで、発達障害の子がクラスが居心地が良かったら、二次的障害を起こさないんですよ。ですから、さっき1ページ目に3人って書いてますよね。私は3年間いた最後の年、不登校生徒3人なんですけども、私一人一人のプロフィール全部言える、当然、15人の時も言えるんですが、そうだ、言わなかったのは、私言わなかったですね。教育、ある種の教育支援センターの教育相談員もやってた時なんですよ。つまりカウンセラーとかプレイセラピーやってたんです。それから適応指導教室の指導員もやってて、そういう経過で少しだけちょっと勉強した経過があったんですけども、で、3人の中のですね、これ紹介したいんで、ちょっと、いや、これ私カメラ映ってるんですけど、私これこの話を今1分でする時もね、涙出そうなんですけども、どんな子かというと、この3人うちの1人がですね、中学3年の秋にですね、転校してきたんですよ。で、女の子なんですけど、彼女はですね、小学校の4年ぐらいから学校4年5年6年、中1中2中3で、ほとんど1週間か2週間しか登校してないような生徒なんです。で、中3の秋に転入してきました。で、担任はですね、女性の若い先生だったんですが、毎週定期的にね、話をしに行くわけですよね。ところが会えたのは結局合計2回だったと思います。あとは会えなくて手紙を置いていくというね、そういうことを繰り返していく。担任したら卒業式の最後の晴れの舞台ですから、彼女をもう一緒に卒業させたかったんです。しかし、午前中の卒業式来ませんでした。で、午後です。で、午後にですね、何度もそのアパート行ったりしていくんですが、来てくれたんですよ。ちなみにこのお父さんお母さんなんですが、お父さんお母さん工事現場のですね、ああいうなんていうんですか、指示をされる方で、従いまして、だから転々として関西を転々としておられたんですけども、で、このお母さんと本人が来られました。非常に華奢な可愛らしいお嬢さんでしたけども、で、この女の子がですね、校長室で私が卒業証書を渡してしまったんです。で、ちょっとコメントして、で、3年の先生全員がですね、言うたらミニ卒業式やってくれたんです。で、そこまでは、で、帰ろうとした時に担任がですね、教室一度だけ行ってみるって言ったんですよ。そしたら、つかつかと2人で、お母さんと私はちょっと喋ってたんですけど、2人で上がられました。で、なかなか帰ってこないんですよ。なんで帰ってこないかなと思って、しばらくても5分10分後もっとかな。で、戻ってきたら担任がね、涙を溜めてるんですよ。で、どういう光景だったかって今から言います。そのほとんど5、6年中学3年の卒業までですね、学校に登校しなかった女の子がですね、こういう、例えば教室とします。で、そこにですね、これがあなたの机と椅子なんですよって言われた、そこに座って何してたと思います？机をさすってるんですよ。ちょっと胸が詰まりそうなんですけど、で、椅子も大事に見てるんですよ。
でなかなか動かなかったそうです。で、机をさすってその後戻ってきて、で担任がですね玄関でさようならというんです。で担任、私はその光景を見ていないんですよ。見ていないけど想像はできます。で担任と喋ったのは、まあそのことを教えてもらったんですけど、私ものすごい後悔してるんですよ。何を後悔してるか。私この子に卒業証書を渡してしまったんですよ。この子は当然ですが高校入試は受けてません。従いましてこれで学校教育と全て終わってしまうわけですよね。まあそういう生徒がいます。でこれは多様化で言えば家庭環境という文脈で照らすとですね、まあ、不登校の多様化というのは様々ということになります。これ何分までしたっけ。はい、なんとかいける。それでですね、ちなみに兄弟でちょっとお話してるんで、ちょっとそのきっかけはですね、本人がですね20歳になってから5年前のことを考えたら、きっかけは友人とか勉強が分からないとか先生との関係っていうね、学校要因が多いっていうことをちょっとこれ紹介してるんですけど、ちょっと長くなんでちょっと、まあそういうことを思っててください。しかし学校の調査は本人の問題ということにすり替わってることがよくあります。それから不登校はどの子に起こる自己防衛反応ということを学びます。たくさんの方が指摘されています。それからちょっと紹介したいのは、この本学の、教育学部にですね、桑原先生がおりまして、不登校ゾロ目説と不登校耐震工学説、これなかなかちょっと知ってる方はあれなんですけど、どんなことかというと、ゾロ目説はですね、原因は簡単じゃないと、複数の要因が複合的だって言われるんですよ。でゾロ目のようにですね、例えば777ってね、で揃った時にチーンとなって不登校になるっていう。これ皆さん考えてください。桁数が10桁あったらどうなりますか。10の要因が初めて揃って不登校という状態になるという指摘をされているんですよね。で、ですから解消ってものすごい難しいですよね。それから耐震化工事説というのは、これは面白い説ですけども、不登校というのは直すもんじゃなくて仕事をしてるって桑原先生おっしゃるんですよ。で自分とか家庭とか学校を変えるという仕事をしてると。そして将来大きな地震が発生して倒壊しないようにですね、今補強工事をやってるっていうんですよ。それが不登校だと見なすわけです。ちょっと皆さんの不登校のイメージと変わるかもしれませんね。でそういうことを、学びながらですね、または紹介しながら、不登校対応もしていったということです。そして私たちの合言葉は、困った子は困ってる子だと。自己肯定感とか自己有用感とか、それから最近の承認という言葉がキーワード、これもいろんなところで指摘されてますが、最近サバイバルというよりは承認ということがですねキーワードじゃないかと、これからの生きていく上でのね、いうことで、そのことを意識しながら学校づくりを進めるわけです。結果です。6番の結果ですが、3年目の6月にですね、国権が調査団が来ました。なぜかというとですね、不登校がここまで一気に下がる学校と極めて珍しいということで、調査団、総括研究家たち 5,6 人が来られました。で先ほどの西岡先生の1時間目から紹介したようにですね、1時間目から授業全部見られ、教育相談主任だとか生徒指導部長だとか、保健室の先生だとかね、それから地元の教育委員会の生徒指導担当の指導者とか全部、インタビューされて、最後、放課後ですね、東京に帰られるときにですね、調査団の代表がですね、私に何て言われたということを紹介しようと思って書いてます。結局この A 中学校の不登校とか問題行動の生徒指導状況の改善は、結局でここまで誘導したらきっと皆さん勘がいいから分かりますよね。何て言われたと、漢字2文字です。結局授業ですねとおっしゃられたんですよ。つまり授業の中に居場所を作る、授業の中で活躍する場所を作る、授業の中で人間関係を作るってことをですね、意味軸も一日で判断してくださったということになります。ある秋の日曜日、これは先ほど1ページ目 の新聞の最後に載ってることなんですけども、新聞載ってるからちょっと公開していいかなと。
昨年11月のある日曜日、一番最後の段落の右側なんですけども、陸上部員3人が掃除用具を読めるかもしれませんね、あの1ページ目で、手に玄関にいるのを見かけた。私が理由を聞くと、トイレが汚れていたのできれいにしました。びっくりしました。後でそのトイレ、体育館のトイレ見に行きました。ピカピカなんですよ。ピカピカってイメージ分かりますよね。単にあの水撒いて掃除したんじゃないですよ。で後で聞いたら、たわしで、手にたわしを持ってゴシゴシやったって言うんですよ。1年目ちょっとあのカメラもあるんで、ちょっと紹介、どんな状況かっていうのはものすごい生々しい状況いっぱいあるんですけども、ちょっとご紹介するのはちょっとはばかるんであれですけども、その学校がですね、1年で激変し、2年目3年目ですね、でさらにですね変わっていくんですよ。その後ってですが、この PT 会長がですね、7番目ですが、子供が変われば学校が変わったと。その次、学校が変われば地域も変わったと言っておっしゃってくださったんですよ。そして今ここの学校はですね、放課後塾とか図書ボランティアとかいろんな取り組みの中で文部科学大臣賞をですね、受賞するまでになっているというね、つまりその後もですね大活躍のですね学校、あ、当然私はもうあの特にいませんが、いう学校に 変貌というかですね、大きくですね、進化発展している学校の一つです。私は子どもたちにこの当時、過去は変えることはできないが未来は変えることができるということをですね、励ましのつもりでもずっと言ってきたんですけども、まあそういう学校です。